れたのさ。どこかに元気を落としても葛飾亀有、あくびを一つ変わらない街並みが妙に優しいよ。中央広場で子供の手を引く、太ったあの子は初恋の人。変われたよ。何にもいいことなかったけど、葛飾水元流れる雲とラプソディ、口ずさみ少し歩こうか。カラスが鳴くからもう日が暮れるね。焼き鳥ほばり落ちる。明日もこうして終わるんだね。葛飾市はまた幸せだってなくして気がついた。バカな俺だから、どこかに元気を落っことしても、葛飾亀有、あくびを一つ変わらない街並み優しいよ。さっき青のり歌ったせいでさ、眉毛が微妙につながってるよっていうのを思い出してしまって、ちょっとフフってなっちゃった。